大体揃ったかな。うん、うん、どうも皆さんこんばんは、リツです。今日はね、一人パーティーシリーズ第2弾ってことで、勝手気ままに餃子を作っていきます。餃子はさ、一人でやらないじゃん。一人でやらないけど、こうやって企画でやることで、それはそれで楽しい。一人で喋りながら餃子を作るっていうことを正当化できるじゃない。え？ね？ね？だから昨日の夜にね、種はちょっと仕込んでおいたんですよ。紹介しますね。まず普通のニンニクの普通の種、普通の種、ごく普通の餃子の種。こちらがね、えのきと木の、ん？えのきとチーズの餃子の種。ごま油ときのことえのきと豚肉しか入ってないはず。これは早速包んでいこう。ではね、さっき洗ったんで、洗ってない。包んでいこう。小さい時のお手伝いの定番といえば餃子じゃない。包丁で切ったりとか炒めたりとかって危ないから小さい頃はできないけど、餃子包むっていうのだけは唯一手伝えてたことっていうか。かわいいね。餃子の包み方って本当に個性出ますよね。家庭の違いというか、餃子お手伝いの初心者っていう頃は並々をさ、作らずにペタってこうやって貼ってたじゃん。ペタじゃなくて、兄弟でもないのにね。だってさ、我が家の家庭はこうなんだって思ってたけど、多分あれはお母さんの優しさで合わせてくれてた。とある時期からお母さんも並々で餃子を作り始めて、あ、昔は子供がやりやすいようにおかんもベタ付けしてたんだなって思った。今餃子の皮が40枚しかないので、20、20で作ろうかなと思って、後の種はまあいろいろ使い道があるじゃない。なんだかんだこの種をそのまま焼くのが一番美味しかったりする。一番美味しくはないかな。餃子が一番美味しいかな。一人で40個作ってる時点で、餃子どうしたって思いますよね。20枚じゃ足りないかなって思うじゃん。これ今日なんかもちもち食感の餃子の皮ってやつ。もちもちは絶対に美味しいやん。今ね、朝の10時半とかなんだよな。目が覚めてないんですよ。あ、そう。昨日夜寝つけなくて、寝ついたのが3時4時とかなんだけど、寝た瞬間に多分金縛りに遭っちゃって、まあ割と合うんです。金縛りって結構ホラーっぽい感じで考えがちだけど、生活習慣の乱れだったりとか、あとは余分に寝てたりすると頭は回復したけど体は寝ちゃってるから頭だけ起きちゃうみたいな、調べてみたことがあって、恐怖心を抱かなくなったから、うわ金縛りだ、体動かないってなった時に、金縛りになりすぎて中国かなくらいの高テンションで金縛りをお迎えするわけですよ。焦る気持ちもないからなおさら体動かないので、ね、昨日の夜金縛りから覚めようと思わずに金縛りを迎えた結果、わかんない、体感が30分くらいあったんだけど、数分なんだとは思うけどね。目覚めたと思ってもまだ金縛りの世界だったり、怖いものがこう幻想幻覚が見えたりとかしたわけじゃなかった。姉ちゃんと甥っ子と姪っ子が出てきた。姉ちゃんは姉ちゃんだったんだけど、甥っ子と姪っ子が微妙に顔が違ったんだよな。あっくんとかじゃーんって平気で迎えてたんだよな。その時点で金縛りじゃないよな。ベッドから見た視点で我が家に入ってきたんです。ちょうどここね、ここ。もういいよ、このまま寝ようと思って目をつぶろうとしても夢の中だから、目をつぶってても見えちゃうから、頭の中の想像だからね。この餃子の皮ね、ちょっと楕円形になってて包みやすい。非常に金縛りを経験したことがある人って日本人の約4割いるらしいからね。ほんとそんな珍しいもんじゃないんだよな。夜の8時くらいにちょっと居眠りしちゃったからだと思う。一旦集中モード入りますわ。さあ、普通の種の方が終わりました。ちゃんと余ってる。うちのおかんもそうだった。どこの家庭もそう。ジャパニーズもチャイニーズも餃子の種は絶対に作りすぎちゃうもんだから。いやでも美味しそうなんだよな、このキムチ。キムチもうちょっと入れてもよかったなって感じはするけど、最近本当にキノコばっかり食べててね。えのきとかエリンギとかしいたけとか、メジも炒め物に入れたりとか。キノコっていいんだよね。キノコっていいよね。美味しいんだよな。栄養もあるんでしょ。体に良さそうじゃん。キノコいいよね。ゲームセンター行きたいな。ゲームセンターでぬいぐるみを取れたことって1回しかないんだよ。エルモのぬいぐるみなんだけどね。苦手なんだよ、UFO キャッチャー。あ、また喋ってる。一人の時は喋んないんですよ。カメラが回ってると思うとね、結構自然と喋っちゃうのよ。準備が整いましたよ。こっちの質餃子って書いてある。すごい、ありがとう。こっちが定番とこっちがキムチ。普通のから焼こうかな。あれ、おとなしくない？キューッつってる。どうしていいかな、何もわかんないよ。油
ラと水が跳ねます。白米あかん。これで水気を飛ばしてごま油を吸って、ちょっと強火で1分くらい焼いてお召し上がりします。これさぁ、どうやってひっくり返したらいいの？これで取ったらいいのか。大変無謀なことを考えてた。最高なんじゃないか。最高の焼き加減なんじゃないかこれ。揚げていきます。わぁいいね。わぁすごくいいじゃん。どうですかこれ。早く食べよう。焼きながら食べますね。いや一個だけ、ちょっと一個だけ。いただきます。お願いうん、素晴らしいぞ。焼いていこう。いや、ビールと行きたいところなんですが、なんせ朝なんでね。水でいただきますね。餃子はビールですよね。ビールのために生まれてきたと言っても過言ではない。キムチも焼いていきますね。いや、おとなしいんだよな。すごいじゃん、もう作っとこう。お水を入れよう。でもやっぱり醤油派だな。醤油味で食べたくならない？焼肉もさ、牛タンとか例外はあるけど、いろんな凝った調味料使うより焼肉のタレで食べたいじゃん。焼肉のタレ食べに行くようなもんですから、焼肉に行くときは。いい焼肉じゃなくていいんだよな。お肉なら何でもいい。料理もしてていい。キムチ楽しみだな。なんせ我らがエースのキノコが入ってますから、えのきだけが。見て、折れちゃった。一気に失踪になっちゃった。もういいか。もういいかな。おっ、レッツゴナブレット行ってこい。おっ、ああ、これまた老舗の焼け方ができてますよ。まあ、手前側がえのきミスです。どうですか？初めましてだからお味がどうかだよね。いただきます。すごいしょうかな、キムチは。うん、美味しい。だからもうちょっとキムチ入れてよかったかも。うん、めちゃくちゃうまい。幸せですね。こんな12時を回る前から家で餃子を食べられるなんて、しかも焼きたて。たまには卵かけご飯をやめて、朝からちゃんとご飯作るのもいいですね。あ、そっか。キムチ少ないって言ってるけど、俺が食べたんだ。辛そうだなと思って、つまみ食いしたんだよ。美味しいからいいんだけど。もうお腹いっぱいなんですよ。はい。お母さんってすごいよな。毎日同じ家事をして、献立を考えて、夫や子供の悩みに一緒に寄り添って、偉大なる母ですよ。なかなか帰れてないからね。甥っ子と姪っ子にも会いたいですね。夢じゃなくて本物のね。ラー油多めがいいな。もうこれはいつも通り今日の夜に食べたいと思います。ごちそうさまでした。次回も一緒にパーティーしてください。今回パーティー一緒にし忘れたって方は、餃子を作ってもう一回この動画再生して一緒にパーティーしてください。ぜひよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。